開催、今回は糸満市にある生命の丘公園に来ています。ということは今回ね行こうと思っているのは大渡海岸が見えるね馬の歯うたきなんですが、前回来た時はね確か草伐採されてて歩きやすかったんですが、確かね台風後だったんで、ね、通りづらくなってたんですが、今日どんな感じでしょうか、ね、ここから馬の歯うたき入り口なんで行ってみたいと思います。ただね今日の沖縄はまあね、青空も広がってるんですが、何やら風がね強めに吹いていて、もしかしたら馬の歯うたきの廃所があるところ、まあ、断崖絶壁で開けた場所、海のね崖っぷちなんで、もしかするとね風音が半端ないぐらいうるさいかもしれないんでね、そこの辺はあらかじめご了承ください。前もこの辺ね荒れてたけれど、やっぱり今でもねアダンの木がね折れてたりして、あーちょっと草むらですね。まあね12時回ってしまってるんで、この10月でもハブとかねまだいたりする時期なんで怖いなーなんて思ったけれど、気温も25度ぐらいまで上がってきてるので、ちょっと安心かな。草むらがすごいな、見えてきましたね。よいしょ。はい、こちら糸満市のね大渡海岸の崖っぷちにねひっそりと、見守る馬のファルタキです。眩しいな、画面が全然見えない。知ってるのかな。知ってるよね。よいしょ。ではねまずはね拝みましょう。お邪魔します。でね、まあ、馬のファルタキはねもちろんね廃所なんでね聖域なんですが、ここからのね眺めが最高なんですよ。あー断崖絶壁崖っぷち、今崖のね崖っぷち本当に立ってるんですが、いいね、久々にね沖縄青空が広がってるんで、なんかね青い海見るのも久々なね気がします。はい、大渡海岸ジョンマンビーチです。ジョンマンビーチも何だろう、人が釣り人かな、そして干潮と満潮の間ぐらいなのかな、ちょっとね潮見表見てないので何とも言えないんですが、若干引いてるのかななんて思ってるけど、これから上げなのか下げなのかね、わかんないね。太陽なんかほんと久々だな。綺麗ですね、やっぱり。そしていつ見てもこの断崖絶壁怖いね。そろそろねまたね洞窟行きたいですね。このね今僕が立っている、ね崖の下にもね洞窟があったりしてね、なんかね戦争時代にガマに使われてたなんてね話も、ガマじゃない統治家か確か、この間のコメント欄に書かれてましたね。ジョンマンビーチ、コメス海岸があったりね、山城入り口があったりする場所ですね。はい、ちょっとね短い動画なんですが、この10月終わりら辺でもね海は綺麗だよってことでね、まあもちろん晴れてくれればの話なんですが、
ね、青い綺麗な沖縄の海がね見れたんじゃないかな。はい、というわけで、今回は糸満市にある生命の丘公園のね敷地内、まあ、一番奥の方からね海岸沿いにね行くとね絶景がね待っているウマヌファウタキから沖縄の魅力をお届けしました。チャンネル登録もねまだだよって人がもしいたら、登録してくれると嬉しいです。というわけで今回はウマヌファウタキから沖縄の魅力をお届けしました。最後までご視聴ありがとうございます。じゃあまったね、バイバイ。